恋をしよう。いやー、恋をしよう、彼女を作ろうですが、はい、いろいろね、疑似デートやったりとかしましたけど、やっぱ待ってるだけじゃね、うん、まず女の子と出会えないんですよ、うん、どうなってんだよ。いや、それはもう動かなきゃいけないですから。ほんとそう。というわけで動きましょう。え、マッチングアプリに登録しましょう。ほどういうリアクションなの？どういうリアクション？そうですね、うん、こっちから動いていかないと。なるほど。いけませんから。確かにそうだ。まあ、マッチングアプリ今世の中結構流行ってますけども、はい、いまいちどういうものかわからないと思うんですよ。全貌が見えませんよね。僕もよく理解してないので、はい、そう、今回はね、うん、マッチングアプリに詳しい先生を、うん、はい、助かる、お呼びしておりますので、その方から、はい、いろいろ教えていただこうじゃないかと。助かります。ということですので、はい、早速ご紹介したいと思います。はい、お願いします。マッチングアプリのプロ、エキストラの加藤先生です。よろしくお願いします。加藤先生。マッチングアプリやらせてもらってます、エキストラの加藤です。誰でもできる。よろしくお願いします。やらせてもらってます。誰でもできる。今日はね、このモテないお二方二人に、うるさいよ、ぜひね、このアプリを使って彼女をできてほしいということで、うん、しっかりと教えていきたいと思うんで。実績はあるのか、こいつに。本当だ、そうだ。実績ですね。はい。僕はマッチングアプリを利用させていただきまして、はい、一発で彼女ができました。ほら、すごいやつだ。すごいのよ、ね、こんなことあるんですね。1回しか会ってないのに、うん、1回で彼女ができました。こんなこと。 100% 男、 100% 男です。8時半の男、8時半の男です。8時半の男なの。じゃあなぜ僕が一発で彼女ができたか、はい、教えてほしい。そこをですね、今日は、うん、この教団スタイルで。そう、これ本当なら課金しないといけないレベル。そうですよ。それはね、ただでいいんですか。全部ただでやるんで、絶対に彼女作っていきましょう。わかりました。熱いですね。じゃあ早速、はい、講義の方始めていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、じゃあそれではですね、はい、今からマッチングアプリで皆さんには彼女を作っていただきます。はい、そもそも、マッチングアプリ、それですよね。ね、知ってますか。いや、一応知ってますけど、僕も何回かはね、登録してやってみたんですけど、お二人はやっぱ昭和生まれなんで。お前もだろうが。うん、お前もすいません、先生。先生もないんですけど、先生も、まだなんか危険なものだとか、ちょっと怖さはあるかなと思います。なんか、桜が多いんじゃないかとか、業者が、結局業者でしょみたいな。そう、多いと思ってるんですけど、今はもう完全に時代が変わってまして。本当ですか。ほとんどがですね、マッチングアプリを使って皆さん恋愛をしてるという。じゃあもう女子は出会いたい出会いたい100で思っていい。100です。桜はいないと思っていい。桜はいません。言い切りますね、先生。いいんですか。桜はいないんで。ちょっとぐらいいるんじゃないですか。はい、そういう考えがもう古いと。古いんですよ。なるほど。そういう考えが本当彼女からまたさらに遠ざかった。保守的なところがダメだと。逆にどうやって彼女を作る気でいたのかと。いや、それ気になりますね、確かにね。マッチングアプリ使わずに、うん、ザキさんどうですか。いや、まあ今ちょっと状況的に難しいですけど、合コンとか。合コン行って、その後まあ仲良くなってとかですかね、とは思ってましたけどね。合コン年に何回しましたか。今年ですか。はい、今年なんてもう一回もしてないんですかね。一回もしてない。ええ、まあまあコロナがあったっていうのが。じゃあ絶対に彼女できないじゃないですか。いや、まあ、あとはまあ派遣のバイト先で出会った、はい、もうないんですよ、そんな可能性は。杉村さんなんかどうですか。もう絶対にないんですか、出会いとか。言い切りましたね。どすごい言い切るじゃないですか。生活のまず範囲がもうだって、取塚生とバイト先と。取塚生ってわざわざ言わなくていいじゃないですか、先生。いや、先生その通りだと思います。ですよね、はい、で、帰り道別に何のロマンスもなく、ロマンスここまで来たんでしょ。うん、はい、そう、しまいました。で、そういう人に限ってぜひマッチングアプリをやっていただきたい。最適なんですね。やっていただきたい、そういうものです。はい、だからまず皆さん警戒心を解きましょう。はい、安全なものだと。そうです。なるほど、ね、そういうことですね。はい、そういうことか。はい、まあ一個気になるんですけど、はい、課金とかしなきゃ結局出会えないんじゃないとかって思ってるんですけど、どうですか。なるほど、なるほど、まあ確かに課金をすれば、はい、もう限りなく、もう言ったら合コンの回数を増やせるというような感じですね。一撃でもうバッと広がるみたいな。いけます。結局課金をした方がチャンスは増えるよと。そもそも課金をすれば何がプラスなんですか。あ、そうですね、うん、じゃまず僕アプリの名前なんですけど、はい、言っていいですかね、これ。お願いします。何ですか。 Tinder。 Tinder 聞いたことあるよ、うん、はい。でこれ最大の特徴が、はい、課金をせずに女の子と会うことができる。これはありがたいね。これはね、本当にありがたいです。基本的なアプリって大体女の子は無料で、うん、男の子がお金を払うっていうところなんですけど、ね、うん、この Tinder はもうどっちもお金払わずにやれると。やれるっていうのはその
出会い系をやめてもらう先生、誰も勘違いしないです全然分かってます。すぐ杉村君みたいなタイプは、ね、おいおい反応しちゃうから課金をすれば、はい、さらにその可能性が広がる。まあ、課金せずとも、課金はちなみに先生は僕はせずに。おー、すごい。はい、じゃあまずなんで課金をするのか、はい、そういうことですか、うん、皆さんが知りたいのは。はい、はいはい、ね、あの Tinder っていうのはもう特徴が、うん、ひたすら女の子の写真が出てきます、でそれをもう自分の直感でいい子悪い子、いい子悪い子と、ああもう二択だ、二択でどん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 、うん、であっちも同じように写真が出てきて、そういうことですよね、いい子悪い子で、お互いがいいねってなったところがマッチ。なるほど、なるほど。それで連絡が取れるという流れです、はい、じゃあ課金をするとどうなるかっていうと、はい、このいいね悪いねが、うん、これひたすらこれやるんですけど、もう上限は決まってるんですよ。30回までとか無料だったら決まって無料だったら、うん、だから限られて、でもお金を払うともう永遠にいいねができると。いやでも業者とかもね、はい、含まれてますもんね。業者はいません。桜は100いない。本当なんだ、本当かな。でも30回しかできないんですか。30、そう、お金払わない人は30回ぐらいしかできない、うん、だ選んじゃうんですよ。なるほどね、そういうとこもあるんで、ね、慎重になってしまう、はい、まあ、僕はぶっちゃけ課金した方がいいんじゃないかって思ってます。課金か、まあ、恋愛経験が薄い2人だとそれぐらいの方がいいんじゃないかってことですよね。そうですね、恋愛経験がない人は課金をしてください、うん、バカ野郎あるわ。杉村さんはじゃあもう課金で。なんで。あ、決まりました。決まりました。なんでなんですか。そっちもね、2人でそれで。あ、なるほどね、無課金と課金と、はい、まあ、そういうことですよ。なるほどね、プロフィールがやっぱ大事になってくるってことですよね。そういうことです。今の特徴の通り、うん、プロフィールを見て判断されます。一瞬で判断され何秒ぐらいですか。その5秒もないぐらい、直感です。僕直感見た感じいいなと思わせなきゃいけないってことですね。なのでまず一個まず大事なことなんですけども、はい、